今日のくしゃみは胡椒をドーピングだよ。ドーピング結構見してるとかしてあ、ちょっドーピングとだよ。顔いくよ。今日は勝つ。4敗中4四連連敗続出てない。いくで。3、2、1、ゼロ。あ、勝てる勝てる。勝ってるくらい勝ってるくらい。席だって。勝ってるよね。勝ってるわ。勝ってる。席だったよ。先エリさん先エリさんですね。でしょ。勝ってる今更勝ってる。勝ってない。勝ってるよ気持ち勝っていやるかもしれない。エリさんですね今のは。